言っただろ、戦闘が終わった後の温泉は最高だって。あなた、お酒を1本持ってきてちょうだい。1本で足りるのか？2本持ってこよう。夜まではまだまだ時間があるからな。この後、黄金の夕暮れに行かないか。これでこそバカンスって感じ。素敵ね。賑やかだな。モアラに何かお祭りでもやってるのか？毎日をお祭りのように過ごすっていうのが私たちのモットーだよ。毎日が祝うべき日なんだ。あちこち見て回らない？案内するよ。どこから行こうかな。花歌レコード、コランチェ広場選択肢はいっぱいあるけど、やっぱり一番のおすすめはここの名物かな。もちろん温泉だよ。天然温泉は体にいいから、ゆっくり浸かるとぐっすり眠れるんだ。おい、まさか一緒に入るのか？恥ずかしがらないで。ほら、着替えに行こう。心も体もリラックスするでしょ。気持ちいいな。湯気もポカポカだぞ。初めて温泉に入った時、私全然落ち着きがなくってさ、パパとママの目を盗んで熱い浴槽に飛び込んだので、二人がすごく焦って探し回ってくれてるところに、ゆっくりと水面から顔を出したらしいんだ。まだ物心がつく前のことだから、後で聞かされた話なんだけど面白いよね。ママに似て泳ぎ上手で、初めて泳いだのに自然と潜れちゃったんだって。だからもし泳ぎたくなったら安心して泳いで、何かあったらすぐ助けてあげるから。本当か？オイラもやってみ。アテアさん、本当にわざわざ見に来てくれたんだ。ちゃんとここにいてほっとしたよ。牛乳とお菓子を持ってきたから、ここに置いておくわね。人工温泉はぬるめだから、チビ流ビスケットとグレインチップスを選んだの。食べてみてちょうだい。やったぜ、ありがとな。うまいぞ。当然よ、私が作ったんだから。温泉の醍醐味を本当に分かっている若い子は少ないのよね。いい？お菓子は温泉の暑さに合わせて選ぶの。浸かる時間も温度によって調整するのよ。温泉に浸かりながら雑念を追い出すの。だから温泉で泳ぐのはとっても失礼な行為よ。真似しないでね。さて、あんたらはここの暑さにも慣れたみたいだから、天然温泉に行っても大きな危険はないはずだよ。じゃあ私は行くけど、牛乳を飲むのを忘れないでね。特にムアラに。あんたは小さい頃から牛乳が嫌いで、こっそり温泉に流したりするんだから、私が見ていなくたって。もうそういうことはやめなさいね。分かってるって。そんなこともやってたのかよ、温泉に牛乳を流すなんて。あの時はバレないと思ってたんだけど、水が澄んでるプールだったから目立っちゃって、現行犯で捕まっちゃった。浸かりすぎるとめまいがする人もいるんだけど、大丈夫そう？オイラは大丈夫だぞ。ちょっと
と食べ過ぎたみたいだけど。体質が温泉に合ってるみたいだね。午後はみんなと一緒に廃温泉を改装しに行くから、君たちにはついていってあげられないや。あいつらのセンス本当に微妙でさ、ほっといたらどんな変なのが出来上がるかわからないんだ。だからごめん。埋め合わせに素敵なお店をいくつか紹介するね。え？うんうん、温泉に入れてもらってお菓子までもらったんだ。オイラたちだって何かの役に立ちたいぜ。困った時はお互い様だろ。じゃないと一方的でちょっと申し訳ないぞ。二人とも本当にありがとう。それじゃあ一緒に空前絶後の最高の温泉パーティーを作り上げようね。よーし、いざ出発。